了个妈呀！很牛逼是不是？我居然在要打喷嚏的一瞬间打开摄像头，居然来得及！我还憋了，一直憋着，一直憋着，我发现憋不住，但是还是憋住了，来得及。ね、リンのストーリー可愛かった。くしゃみしててさ、リンがこうやってくしゃみしてて、3人から「ブレスユー」って吹き出しに「ブレスユー」って書いてあるストーリーの写真撮ってる時めっちゃ可愛い。可愛いからくしゃみするね。Good man. No time.